大変お待たせしました。 G アッコバンドと言います。よろしくお願いします。金沢のスローというお店のフリーライブを、アッコというユニットで出てて、そこにドラムが入り、ベースが入り、キーボードが入って、今5人編成になったバンドです。カバー曲、主にユーミンと、今日はちょっと最後違うアーティストの曲もやります。ちょっと4曲やりたいんで、サタサタタと駆け抜けたいと思います。ご存知の方、可能なら声出していただいて、ダメならマスクの中に一緒に歌ってください。はい、まずじゃあユーミンのリフレインがどうして僕たちは出会ってしまったのだろう。壊れるほど抱きしめた最後の春に見た夕日は鱗を照らしながらボンネットに消えてた。生き返してみるわ一つ前のカーブまでいつか海に降りた駐車場にあなたがいたようでどうして私たち離れてしまったのだろう。あんなに愛してたのに岬の明かりさえ始める同じ場所に立つけれど潮風が顔を咲くだけ久しぶりにかけてみる昔気づかなかったリフレインが悲しげに叫んでるどうしてできるだけ優しくしなかったのだろう。二度と会えなくなるなら人は忘れられる景色を幾度かさまよううちに後悔しなくなれるのしまったのだろう。壊れるほど抱きしめたどうして私たち離れてしまったのだろう。あんなに愛してたのにどうしてできるだけ優しくしなかったのだろう。二度と会えなくなるならどうして僕たちは出会ってしまったのだろう。壊れるほど抱きしめた
りがとうございます。先ほどちょっと茶あゆさんの時に活躍しましたこちらの私は通称洋作ごっこグッズと呼んでます。次の曲「中央フリーウェイ」で活躍します。1曲目の「リフレインが叫んでいれば」も松任谷由実さんに名前が変わられた後の曲で、今の「中央フリーウェイ」は懐かしい荒井由実さんの頃の曲をお届けしました。はい、今日とてもいい天気で私はフリーウェイを通ってこなかったんですけどでもすごくドライブに私は富山市、射水市、あと金沢市、石川の白山、能美市というところから集まっているメンバーです。はい、ユーミンから始まりまして、次の曲もユーミンで、いつもアッコというユニットでうちの相方さんアコースティックギターを弾いてるんですが、このバンドの時はエレキギターを持っているとてもレアな時間なんですが、あんまり注目すると緊張するんですけど、見てやった方が上手になると思うので見てやってください。はいはいはい
じゃあちょっとだけメンバー紹介を、私の横のキーボードはマリちゃんです。コーラスのキーボードは何でもできる彼女です。でベースは畑さんです。ベースソロとか何でもできる人です。ドラムは徹ちゃんです。ハードロックから何でも叩ける人です。でうちの相方ドガちゃんです。でこの間いつもメンバー紹介で忘れるんですけど、私ボーカルのあっこです。ありがとうございます。はい、では、あと2曲サクサクといきたいと思います。真夏の夜の夢です。キスをして夜空をむせかえる激しいダンスを踊りましょう。私と夢は待ってなかった。最後は
なんか久しぶりに緊張して歌詞飛んでしまいました。すみません。はい、ではユーミン3曲をお届けして、アコーバンドをユーミンの曲から始めたんですけど、少しずついろんなアーティストさんの曲をやっていこうということで、私ユーミンも好きなんですけど、オフコースも大好きで、ドラムのトルちゃんもオフコースの大ファンで、ドラムの大間次郎さん尊敬されてるんですけど、でやっとアコーバンドで1曲オフコースの曲を最後お届けしたいと思います。はい、イエスノーという曲です。ご存知の方歌ってください。今日はどうもありがとうございました。ジアコバンドでした。
りがとうございます。はい、どうもありがとうございました。あ、声が出ですね。はい、ありがとうございました。